皆さんはじめまして、ギャリバンゲーム TV のギャリバンです。この度初めて実況をやってみようと思って、動画をアップしました。今回ですね、初めてやっていくのはコンフリクトデルタ湾岸戦争1991。まあこれは中古ショップなんかでよく売られてるのを見てたんだけど、なかなかちょっとプレイステーション2ってこともあって買うこともなくて、なので今回実況するときにどれがいいかなと思ったときに、まずこれをやってみようと思ってチョイスした一つです。まあ、新米兵士となって、こう戦地に向かって任務を遂行できる一人前の戦士になれるのかどうかっていうのを、新米兵士ギャリバンとしてですね、頑張っていくので、ぜひ皆さん応援のほどよろしくお願いします。では早速始めたいと思います。上決ポチッと。はい、トレーニング出ていく。あれ一発目からちょっとしっくりこないんだけど、まあ OK でしょう。じゃあトレーニングから始めていきます。何事も最初は基本が肝心なんで、ではトレーニング、基本トレーニング、さあ早速やっていきます。まあちょっと初めてやるから、操作の仕方とかがよくいまいちわかんないんで、本当に新米です。基本トレーニング7月28日基礎訓練場、なんか TBS のサスケの舞台みたいな感じのがあるね。お、始まった。ん？夕方？これは。あ、はいはい、朝早く。フランク総長、よろしくお願いします。口は開くなって、もう喋っちゃってますけど、ごめんなさい。さあをつけろ。わかったか。Yes, sir! トロイやつには訓練は耐えられない。厳しい訓練、まあもうそこは覚悟の上です。動きの確認。前進しろ。はい。そして、後退、後ろ。スティック後ろに倒せばいいんだね。右、左。よし。こう。なんか左の動き方がちょっとね、トロイやつが嫌いなんだね。次は回転、右左、こう左も回転、スタンスを変える、膝をつけ、しゃがむ、丸ボタンでしゃがむ、ほふく、長押しでしょ。やっぱり長押しだ。ヘイ、敵の弾も当たりづらい、だからこうずっとこうやってやってるかもしれないね。すぐ立てって。はい、OK。 ゲートを抜けると軍事訓練場がある。結構SAS 英国特殊部隊っていう海外ドラマとかが結構好きで、昔よく見てたんだけどね。そういう感じだから、こういうなんだろう、シューティングの感じ、TPS とかは結構好きですね。ゲートの前まで進め、始めるぞ。フェンスがあるけど、これまた軍？開いた。よし、ゴーゴー。これは歩幅だ。そして、次も歩幅。で、今度は、この下か。よし。散歩にしに来たんじゃない？そうです。散歩はね、してませんし、一生懸命練習してます。で、なんか矢印のアイテムボックスみたいなのがあるけど、これアイテムなの？違うか。矢印、こっち行けってこと。よし。どうですか、上官。いいトレーニングでしょ。日が暮れちまう。朝なのに。何？落ちる落ちる落ちる落ちた。何これ？落ちるんだ。これ気をつけなきゃね。結構ちょっと操作カクカクするから、難しいかも。本当にちょっと待ってください。新米だから、本当に。てか、まっすぐ歩けないっていうのがさ、死活問題だよね。板から落ちるなよって、もう釘刺されてるしね。危ない。よし。ちんたらしてないよ。頑張ります。これもしかしてしゃがんじゃってる？大丈夫か。はしご登った。さあ行くぞ。落ちたら大変だよね。よし、で、は
はい、お、ここまでか。武器の使い方、なんかさ、すごい、ね、このハット、帽子がおしゃれ。武器の扱い方を教えてやる。よし、こう武器はね、スナイパーライフルが好きかな。まあこういうゲームは結構やるんだけど、名前が結構難しいから、うん、何々って言われてもすぐによく分かんないんだけど、まあスナイパーライフル、アサルトライフルとかショットガンとかは知ってるんだけど、その名前まで分かんないね。サバゲーやってる友達はいるけど、そういう子の方が多分こういう M16A2 とかね、聞くだけじゃ分かんない。あ、PSGR は分かるかな。メタルギアでやったかな。ピストルから始める。うん、装備、あ、もう装備してあるんだね。右下にあるベレッタモデル 92M9、ちょっと撃ってみる。 R1 ボタン。あ、いいね。的を出す。的を狙って撃つ。いくぞ、うん、あ、今もう射撃ボタン押しちゃったんだけど撃てない。照準を合わせる、こういうことか。L2、R2 で照準ね。そしてドアップ。これを当てて撃つんだ。赤になってるときに撃つと倒せる。でそのまま撃つ。30秒以内。レディーベゲン。すごい熱い上官だね。ちょっと待って、どっから出てくる。さっきみたいな感じで出てくるのか。来た。これが L2、R2 も使いながらこうやっていくってこと。近くにやったら勝手にオートエイムしてくれるのかな。出てきた。よし、赤になったら着実に当てられる。ちょっと外しちゃったけど、あ、遠いね。よし、どうすか、こんな感じ。まだ上がってる。あ、こんなとこにやろ。あ、やっすごい、もうギリギリだったのに。とっとと装備しろ。アサルトライフル M16。 はい、これか。スペシャルバージョン、一発撃てるのと3連発とグレネード。今回はグレネードは使用しない。自爆でもされたら、本当だ、新米でね、自爆になっちゃったらもうこの先のストーリーがないもの。で、どれにするのかな。これで変えられるんだ。右上、グレネード、バーストファイヤー、シングルショット。バーストファイヤーに合わせろ。お手並み拝見。さっきのあの照準モードみたいなんで、あれかな、撃った方がいいのかな。こういう感じ。あ、遠くなっちゃった。もうなんだよ、こうか。これが、そうか。なんか、照準モードでちょっとテンパってますけど。よし。基本とこ、今のところちょっと打ち損じはないんじゃない？撃ってた。はい。よし。次はスナイパーライフル。同じように三角で変えていくのかな。よし。PSG-1。大好きなスナイパーライフルの一つだよ。ドラグノフっていうちょっとロシア製のやつもかっこいいなと思うな。ゲームで、他のゲームでよくたまに使ったりとかするけど。さて、あ、これでズームできるってことか。 L3 でね。そうだね、遠くから敵の頭を狙うことを忘れるな。一撃で仕留めろ。パスッとね、サイレントキル。さあ、どこから出てくるんだろう。結構揺れが大きいね。 60m 先なんだね。ベゲン。これ、ここをやって見せたら遠いかな。ん、あ、
これか。これだけどさ、結構揺れるね。何、これで打たなきゃいけないの？あ、少しずつこうなってきた。こうか。だね。少しずつ、あ、ここにもあった。ちょっとさ、揺れが収まるまで時間がかかるんだね。こういう感じか。あ、ちょっと集中。よし、打ててるかな。なんか、ちゃんと倒せてるのかな。あ、次、順調なのかな。あー、抑えて、早く。30秒でしょ。教官に怒られちゃう。はい。スナイパーだけはちょっと頑張りたい。こうか。撃ってからちょっとこう、あれなんだね。少しこう、揺れがあって、その後に撃っていく感じか。よしよしよし。あ、生まれ持ってのスナイパー。ああ、ありがとうございます。今日はここまで。いやー、教官、ありがとうございました。では、こんな感じで、次回のトレーニングも頑張っていきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。また、次回お楽しみにしてください。フランク上官からお褒めの言葉をいただいたギャリバン。喜ぶのもつかの間、トレーニングは次第に鮮烈さを増していく。一人前の兵士として戦場に行くことができるのか。次回、フランク上官の過酷上級トレーニング、お楽しみに。